こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。新年の挨拶で空気の読めない発言をし、諸外国からも呆れられているムンジェイン大統領ですが、自国では王様のように振る舞い、近隣諸国には神戸を垂れてへつらえていますが、諸外国から仲間外れにされ孤立し、ただの内弁慶のようです。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。ムンジェイン政府のコロナ対応において最大の疑問点はワクチンの謎だ。すべての先進国、東南アジア諸国までワクチンの早期確保に成功したが、なぜ我々は遅れたのだろうか。税金の浪費を恐れていない文政府がワクチンの事前購入になぜあれほど渋ったのだろうか。これについて問い詰める野党議員らに、チョン・セギュン首相はワクチンを確保したその国に行って聞けみろと言った。他国のやることがなぜそれほど重要なのかと激しく反応した。チョン首相の言葉にヒントが含まれていた。他の国の動向が重要ではない、結局これのためだった。文政府は国外の状況から目を背けていたのだ。ワクチン確保戦は他の国との政府間競争であることを知らなかったようだ。限られたワクチン量を先取りするには他人より素早く、より戦略的に対応しなければならない。米国と欧州が総力戦を繰り広げ、イスラエルが情報機関まで動員したのもそのためである。韓国政府だけ手をこまねいていた。いつも通り企業の腕をひねればワクチンを出すだろうと勘違いしていたのかもしれない。文政権4年の国政は内強外弱という言葉で要約される。自国内では帝王のように君臨しながら、外の世界ではいじめられっ子のように一人でさまよっている。労働者が死亡すれば、事実上の過失がなくても経営者を1年以上の懲役に処することを定めた重大災害企業処罰法がその典型だ。この法律を強行した政界が説明できない事実がある。世界のどの国でもこのような法律がないということだ。唯一英国で類似の規定があるが、英国も法人のみ罰金刑を科すだけだ。具体的な過失の有無とは無関係に経営者個人を、それも懲役刑の加減までつけ処罰する国はどこにもない。興行史に残る世界初の立法事例が誕生したのだ。他の国はなぜ重大災害法を制定しないのだろうか。厳重処罰だけでは労災が予防されないことを知っているからである。すでに韓国は産業安全系が十分に高い国だ。安全衛生環境規制に従わないや事故を理由に事業主を処罰する法律が63、罰則規定は2555に達している。いくら強い処罰を課し強力な規定を作っても、一線の現場の意識が変わらない限り意味がない。経営者を刑務所送りにして解決するのであれば、そのような方がすでにグローバルスタンダードになっていただろう。文政府の国政は全世界とは別の我々式が特徴である。所得主導成長は文政府が初めて試みる初の実験だ。もしこれが成功すれば、経済学の教科書を新たに書き換えなければならない。馬車が馬を引くという奇跡をなすものだからだ。ひたすら規制だけ浴びせる不動産政策はそれ自体でも世界的話題になるに値する。供給もない状態で住宅価格を抑え込もうとする政府などこの世の中に存在しないからである。何でもお金で解決しようとする税金万能主義、官主導の大きな政府路線、民間ではなく公共中心の雇用政策など全てがグローバルトレンドと逆行している。どの国の政府も自国企業が競争に勝てるよう支援する政策を展開する。しかし文政府はそれとは正反対だ。凄まじい生存競争を繰り広げる企業に対して政府は後ろからタックルしている。文政府は企業規制三法で他国には存在しないか、あるいは
過度に過激な経営権に対する攻撃手段を導入した。週52時間勤務制は世界で最も硬直的で非弾力的な構造として設計された。政府が先頭に立って企業を外国資本の攻撃にさらさせ、夜になれば研究所の火を消灯させた。グローバル競争から落語させようと意図したかのようだ。しかし国内政治に関する限り、文政権は優れた手腕を発揮した。政敵を除去し、権力機関を私有化し、大企業の旗を持って選挙で連戦連勝した。このように国内では非常に勢いのある政権だが、国外では無能の極地を走っている。この政府が犯した一連の外交惨事はすでに知られている通りだ。韓米同盟に亀裂を入れて友好国関係が破綻した。対北ビラ法が米議会の公聴会に取り上げられ、北の人権問題では国際的な屈辱を受けている。米国務長官が日本まで来たのに、韓国はバッシングする状況に至った。このように中国と北韓の機嫌に合わせた大統領だったが、中国では一人飯冷遇を受け、北韓からは茹でた小瀬とまで言われた。国際会議が開かれるたびに各国首脳の間で孤独するムン大統領の姿は見るからに残念だ。グローバルの流れで孤立していく国政運営を象徴しているようだ。他の国のがなぜ重要なのかという言葉は、我々式路線を白状したことに他ならない。外を見ない運動権政権の自閉的世界観が国の進路を逆行させ、大韓民国を孤立に追い込んでいる。それではネットの反応です。国際的なグローバル仲間外れが自国内では帝王的君主として君臨し、三権分立の法治を無視する全体主義の暴政に明け暮れている。ムンジェインは自分の政権維持のためであれば手段と方法を選ばず悪行を犯し、これに対する良心の呵責を全く感じない完璧なソシオパスだ。国民には自分は寛大というふりをするが、自分の政権のためであれば非道徳的な行動、衝動的から攻撃的に変わる二重的な姿を見せるものだ。この程度なら弾劾が正解ではないか。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録高評価お願いいたします。また次回の動画も見てくださいね。